横に走れいくんだ。プレッシャーの川を越えていけ。テーブルタンがささやいた、まだ釣れるぞと聞こえた。横スライドが鍵になる。スラッダーして竹に弾いて、何度でも横に飛ばせばいい。揺れる流れを切り裂くように生まれたのさ、この横スライド。走れ走れいくんな、ただのルアーじゃ終わらせない。誰も届かぬハイプレッシャー貫くよ